日本の反撃能力で注目を集めているのが、トマホークと一蓋式誘導弾の能力向上型になり、潜水艦への VSL 実装も視野に入れて、政府は現在動いています。今回は、この潜水艦への VSL 実装実験艦など潜水艦に焦点を当てて、詳しく見ていきますね。次世代電池や次世代ディーゼルエンジンなど性能を高めるため、日本の技術力はかなりここ数年で向上しています。注目は、発電能力と先行進度に注目が集まります。日本は2022年12月16日に国家安全保障戦略、国家防衛戦略、防衛力整備計画の3つの安全保障関連文書について岸田内閣による承認を行い、これまでとは大きく異なる防衛政策をこれらに基づいて実施していくことを内外に示した。予算としては2023年度から2027年度までの5年間の累計でおよそ43兆円と大幅な増加を行うことが決定され、戦後長らく対 GDP 比で 1% という不分率を遵守してきたものを NATO 加盟国も目標に置く 2% に引き上げるとしている。また近年の懸案事項であった、かつてであれば敵基地攻撃能力と呼ばれてきた分野についても、その呼称を自民党の有志が名付けた反撃能力に変え、自衛隊が持つべき自衛力の範囲を拡大させた形である。そしてその反撃能力の保有を実際の兵装のレベルで実現するものとなるのは、敵の対空ミサイルの射程距離外から攻撃を加えることが可能となる長距離ミサイルであり、スタンドオフミサイルと総称されている。そのスタンドオフミサイルの代表格として、日本が開発と配備に注力していくのが、一蓋式地対艦誘導弾の能力向上型や、島嶼防衛用の高速滑空弾などの国産ミサイルであり、いずれも射程距離は軽く 1000km を超過する見込みである。現在の陸上自衛隊が配備を実施しているオリジナルの一蓋式地対艦誘導弾は、最大でも射程距離は 200km 弱と見られており、このことが原因で南西諸島の複数の島嶼部に分散しての配備を余儀なくされている。これが能力向上型となることで、射程距離がまずは 1000km、そして最終的には 1500km を目指すと言われており、飛翔速度は亜音速とはいえ、そこまで延伸されれば、本州から南西諸島もカバーすることが可能となる。一蓋式地対艦誘導弾の能力向上型は、従来通りの地発型、専用車両を用いる地上発射型に止まらず、航空機に搭載する空発型や、艦艇に搭載する艦発型への横展開が構想されており、以後の対艦、対地攻撃の用の兵装に位置づけられている。しかし、2023年1月の時点では、地発型の一蓋式地対艦誘導弾の能力向上型であっても、最短での実戦配備は2026年度までかかると見積もられており、その間のスタンドオフミサイルには、アメリカ製のトマホーク巡航ミサイルの名も挙がっている。トマホーク巡航ミサイルは、アメリカで1970年代から開発が始められた、決して、新しいとは言い難い兵装ではあるが、今も、同国海軍の水上戦闘艦や、攻撃型原子力潜水艦の主力兵器であり、時代を経て、アップデートを重ねている。そのため、今まさに開発中である、国産の一蓋式地対艦誘導弾の能力向上型や、島嶼防衛用の高速滑空弾に比すれば、兵装としての実績や安定感には、大きなアドバンテージがあり、むしろその調達の方が現実的との見方も一部にはある。主要な兵装をでき得る限り国産化すべきという意見は
究極の場合に必要とされる兵装を自国で製造できる能力を持つことの重要性と、それらを実際に製造するだけの技術力やノウハウを継承しておくことが、寛容との判断によるものだろう。今のロシア・ウクライナ戦争を見ても、ウクライナ側は、良くも悪くも NATO 諸国による兵器供与がなければ、到底、ロシア軍の侵攻に対抗できる状態にはなく、可能であれば、自前で兵装を整えることの重要性は明白ではある。ことに、ウクライナの場合は、NATO 加盟国とも広く、国境線を接する内陸国であるという地理的な幸運もあり、陸路での NATO 加盟国からの兵器の調達が可能ではあるが、日本や台湾のような島国は、海上封鎖をされてしまえば、同様にはいかない。それもあって、個人的には、日本が兵装を国産化することには賛成なのだが、今は、まだ、スタンドオフミサイルと政府が呼称する長距離ミサイルにおいては、日本は開発を終えておらず、その扱いは過渡期だと考えるべきだと思える。したがって、アメリカからトマホーク巡航ミサイルを調達することの意義は、一二式地対艦誘導弾の能力向上型等が、実際に配備されるまでの間、そのギャップを埋めて、長距離攻撃能力を確立することにあるのではないかと思えてならない。そもそも、アメリカはトマホーク巡航ミサイルを、同盟国とはいえ、自国以外の国に提供することには、これまで、慎重な態度を貫いており、わずかに、イギリスの攻撃型原子力潜水艦向けに、それを実施した一例しか、実績がない兵装だ。日本は、実は、2013年頃にも、中国の脅威の拡大を考慮して、当時のアメリカのオバマ政権に、トマホーク巡航ミサイルの供与を非公式に打診したことがあったと囁かれているが、その時点では、中国をはじめとする周辺国を刺激することを恐れ実現しなかったとされている。それに比べて、今回は、アメリカのバイデン政権も、日本へのトマホーク巡航ミサイルの供与に前向きな姿勢を示しているとされ、政治的には10年の時を経てアメリカも大きく変化していることは間違いないだろう。まずは日本はトマホーク巡航ミサイルについておよそ500発弱ほどを目途にアメリカからの調達を目指す方向のようだが、多くの海上自衛隊の水上戦闘艦にとって既存の VLS、垂直発射艦から運用できる同兵器の利点は大きい。また、日本は新たに VLS、垂直発射艦を装備する潜水艦についても実証実験を行う艦艇を新規に建造する方向とされているので、これについても今から開発される一二式地対艦誘導弾の能力向上型よりトマホーク巡航ミサイルの方が戦力化はスムーズだろう。日本は2022年3月の時点で最新型である通常動力型の攻撃型潜水艦タイゲイ型の1番艦タイゲイを就役させており、そこで当面の目標として設定していた22隻の潜水艦隊の整備を達成した状態にある。すでにタイゲイ型の2番艦であるワクゲイが今年2023年3月、3番艦のジンゲイが翌2024年3月に就役予定であり、近年の通例として毎年1隻ずつの新造の潜水艦が順調に増えていくサイクルが維持されていると言える。しかし、VLS、垂直発射艦を搭載する潜水艦となれば、こうした攻撃型潜水艦とは異なる設計と技術が求められることになり、これまでのような建造の期間で実証実験艦とはいえ完成させられるのかは未知数に思える。そもそも通常動力型の攻撃型の潜水艦で近代的な VLS
垂直発射管を装備している潜水艦は、世界にもほとんどなく、その意味では、2021年8月に、収益を果たした韓国の島山安正弘級くらいしか、同様の潜水艦は、見当たらない。韓国の島山安正弘級の一番艦で、ネームシップの、島山安正弘は、水中排水量が3800トン、全長が 83.5 メートル、全幅が 9.6 メートル、喫水が 7.62 メートルで、ディーゼル機関と燃料電池による非待機依存推進を実現している。そして、兵装としては、艦首部に533ミリ、魚雷発射艦8門と背面に、VLS、垂直発射艦を6機装備しており、この VLS、垂直発射艦からは、国産の対地攻撃用のミサイル、玄武 2B を潜水艦発射型に改めたものを運用するとめされている。玄武 2B は対地攻撃用の弾道ミサイルであり、地上で装輪式の車両によって運用される形式での最大射程距離はおよそ 500km とされており、今後はこちらも改良型で射程距離の延伸が図られるのだろう。と3、アンチャンホ9は、さらにバッチ2と称される改良型では、搭載する VLS、垂直発射艦を4機増設した10機とすることが見込まれており、さらに、その先のバッチ3では、動力そのものを原子力推進に変更する案でも知られている。